皆さんどうもこんにちは。アーティスト兼音楽プロデューサーの富田海人です。今日は J-POP 名曲ガチ分析第2曲目、キングヌーさんの白日という曲を聴いていきたいと思います。僕が東京芸大の声楽科いた時は、井口さんとはすれ違う形なのかな。なぜか Facebook で井口さんが僕のことフォローしてきたりとか井口ワールドがその時からもう全開だったんですけど、フォローされた時に僕はどう思ったかっていうと、なんやこいつと思いました、正直芸大の中で話題になってて、あれフォローされた Facebook とか言って誰あれみたいな感じで、白日が出る前の曲たちを聴いてて、うわかっけえなーって思ってたんですよ。僕にとってもすごい親近感の湧くバンドなんですけども、やっぱ売れるきっかけとなった白日という曲をガチ解説していきたいと思います。行くましよ。白日の最初は繊細な美しい感じからスタートします。キーはこれ C なんですけど D フラットっていうキーなので、今回もキーを1個上げて、この発見だけのキーでまず分析していこうと思います。清酒は僕はバリトン、井口さんはテノールなので、僕にとってすごいこのキーは難しいんですけども、ちょっとやってみますか。時には誰かを知らず知らずのうちに傷つけてしまったり失ったりして初めて犯した罪を知る。こんな感じです。難しいです。A メロのコード進行なんですけども、この大元はまたもやカノン進行になります。カノン進行っていうのはね、1回目のプリテンダーの時にも言ったんですけど、ヒゲダンが一番売れたのってプリテンダーだと思うんですよ。一番伸びた瞬間。キングヌーが一番伸びた瞬間もこの白日だと思うんですけど、両方とも大元はカノン進行を元に作られているので、カノン進行をやったら売れるっていうのはね、あながち間違ってないと思うんですけど、ただのカノン進行ではもちろんないです。常田さんが前言ってたんですけど、売れるものと自分の好きなものの共通点を探すっていうことを言ってたんですよ。これただのカノン進行だったら、みたいな感じになるんですけど、じゃあどうアレンジするのかっていう話で、また251が出てきます。A マイナーへの251なんですね。この2-5、この a マイナー7が1になるんですけど、旋律単音階メロディックマイナーっていうのを使った251になります。何もシャープになってない。これが a マイナーの自然単音階で、G だけシャープにする、これが和声単音階で、このファもソも両方シャープにするっていうのがこの旋律単音階っていうんですけど、ラに向かう流れが綺麗になる、旋律的に綺麗になるっていうところで、おそらく常田さんはこの旋律単音階好きなんじゃないかなと僕は推測してるんですが、和声単音階だったらどうなるのかちょっとやってますね。時には誰かを知らず知らずの、こんな感じになるんですけど、旋律単音階だとこうなります。ファとソをシャープにした a マイナーの2度2で5度、12345で1なので、ここの音がメロディーに当たらないようにしてれば、後からでもアレンジで変えられるので、もしかしたら後からこの b マイナー7に変えたんじゃないかなという気がしますね。ちょっと例えばビートルズのっていう曲があるんですけど、これとコード進行一緒です。イエスタデーの作曲僕神だと思ってるんですけど、それと実は同じコード進行なんですが、イエスタデーの場合はで、ここのファのシャープがメロディーに出てきてるんですけど、白日の場合はメロディーはね、ファーなんですよ。メロディーでここは出てきてないんですよね。メロディーとある意味こう独立したコード、喧嘩してないので、どっちでもいいっていうことになるんですけど、これで Bm7 をチョイスしたっていうことになります。で、その後ね、すごい。うちに傷つけて
こね。この最後はさっきと一緒なんだけど、常田さんのもう一個の特徴としてクリシェっていうのが挙げられます。半音とかね、全音とかで隣にこう移動していくのをクリシェって言うんですけど、ここってたり失ったりって本当は C がここに隠れてるんですけど、ここで一回こうオケが静かになるんですね。なることでオーギュメントからスタートしてるんですね。ってなってるという。これだからつまりなんでオーギュメント出るんですかじゃなくて C からこれがメロディーとして上がってきてるっていう解釈なんで、クリシェっていうのは割とそういう解釈の方が捉えやすいかなと思います。これはもうある意味 C っていう一個の C っていう中、失ったりして初めてなんですよ。失ったりして初めてってなってるっていう、こういうなんか内声もそうだし、ベースのクリシェが結構キングヌーって多いんですけど、それってまあ僕のイメージなんですけど、チェロとかコントラバスとかの影響はかなりあるんじゃないかなと思います。こうメロディックに移動するベースだったり内声で移動する感じ、弦キーで弾いてみるとこんな感じです。こんな感じですかね。いやー、これが D フラットっていうのもまたいいですよね。戦場のメリークリスマスとかと同じ感じですね。この後も、大体一緒です。戻れないよ昔のようにはきらめいて見えたとしても明日へと歩き出さなきゃ、雪が降りしきるとも高すぎませんか？ドラムも最高でベースも最高で、キングヌーってほんとすごいんですけど、A メロのねやっぱちょっとオケが少しずつ盛り上がってくる感じ、なんか繊細なバラードの感じがしたんですけど、最初はそうじゃないんですよってくるんですよねいやあれがいいよね。で、B メロいきましょう。もっとで B メロからは常田さんの声が主役になってきますね。意外と面白いことになってまして、やっぱりさっきの言ったクリシェっていうのが使われてまして、これって元をたどれば a マイナー F G E7 っていうのの大元はそんな感じですね。それが今の僕には何ができるの、何になれるの、まず G シャープ分の E が出てきます。ここね、この D9 数出てくるんですけど、これはプリテンダーでもありましたよね。 D7 が出てくるみたいなね。これはいわゆる a マイナー D7G っていう流れのセカンダリードミナント251を作ってるんですが、その後 F 行くんでちょっと分かりづらいんですけど、 a マイナー D7G、部分転調的な感じですね。 E7 が出てくるのも a マイナーへのセカンダリードミナントになってます。で、最後も結構面白いことやってるんですけど、まず
からのクリシェ G に上がっていきますね。でもこれもいわゆる D7 なんですよ、ここって。だから G に行くセカンダリードミナントのベース音が変わってるって感じですね。でこの後これ面白くないですか？まあここ通ってるってだけなんですけど、書くとしたら Bm7、E7、A マイナーなんですよね。クリシェで降りてきてるだけだから、ギターのメロディーが。でも分割すると Bm7、B7フラット5、E7、A マイナーいくみたいな感じですね。ここすごい僕面白いなって思ってます。こういう半音の使い方がね面白いんですよね。でもその大枠はやっぱブレてないっていうか、皆さん参考にしてみてください。じゃあちょっと先行きましょう。行きますよ。まあこんな感じかな。サビに関しても B メロの作り方とほぼ一緒かなと思うんですけど、 A マイナー来て F が来るっていうのは A マイナースタートの曲からすると一番王道で一番売れやすいと僕は思ってます。なんかこう気持ちいい。結局だから F が気持ちいいっていう話になっちゃうんだけど、僕がすごいなって思うのはこの次でへばりついてるとこがは何なんだろうって感じで、なんか他の人のやつ見てみたら E7 って書いてる人がいて、他には Em7 って書いてる人がいて、で僕は多分ねこれ3度ないんじゃないかなってちょっと思ってます。まあどっちかといえば Em7 寄りです、僕の解釈は。でなんだけどメロディーはね C が出てくるんですよ。でこういう曖昧なコードっていうのは結構パワーコードだと起こりやすいですね。3度がよく分かんなかったり、E からのクリシェで上がってくるのってあんまないなって思うんですよ。あんまないなって思うんですけど、ここが僕的にはこうすごいなと。普通は F からとかっていうのが多分普通なんですけど、ここの G を飛ばしてるんですよね。こうなんて言うんだろう、本当にへばりついてる感じ。なんかもうこれしかねえなって感じの曲になっちゃってるんだよ。なんか完璧なんだよねこの曲。ここまで一回通してみます？こんな感じかな。最後にちょっとまた今回もおまけで
落ちサビに行くんですけど、まあ F とか d マイナーっていうキーに部分転調してて、これ F のキーだと思って見るとちょっと面白いんですよね。ちょっと C で弾いてみようか。マイナス6でこれを普通に考えたらね、ここの部分って部分転調なんですけど、まあもちろん僕もそう聞こえるし、部分転調に聞こえるんだけど、なんか本当の転調って思っちゃっても別におかしくはないよなっていう感じで、F から A7 行くのってなんかね、1度から3度行く流れから来てる気がして、ある意味これもカノン進行のなんか派生形としてできてる、よくよく考えたらそうだなとちょっと僕は思いました。そう考えると7度フラットが出てくるとこもね、説明がつくんだけど、僕この曲もね、最初聴いた時すごい覚えてて、多分4年生ぐらいの時だったと思うんですけど、僕も音楽どうしようかなとかちょっと悩んでる時期にこれを聴いて、やばすぎって思って、僕もこうなりたいなって思いました。本当にこれは。てなわけでね、キングヌー白日の解説いかがだったでしょうか。全然ね、実は近くて、ミレニアムパレードとキングヌーの常田さんの意識が、それをすごい僕はね感じるんですよ。分析してってもこれこそキングヌー白日っていうのがすごい今回伝わればいいのかなと思いました。なんかこうちゃんと J-POP なんですよ。でミレパはね常田なんですよ、割とさらにその中でいろんな人を巻き込んで、良さのベクトルがちょっと違うんですよね、キングヌーとミレパの。そうだから僕は両方すごい好きで、いつも楽しみに見てます。僕はアーティスト兼音楽プロデューサーなので、こういう解説系の動画をね見てもらえると嬉しいし、僕もオリジナル曲を制作してるので、よければそちらも興味があったら見ていただけると幸いです。評価とチャンネル登録、またコメントも忘れずによろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。